自動車部品や建設機械、船舶、橋梁など強度と人性を合わせ持つ部品の止まり穴加工に抜群の加工性能を発揮。中高度炭素工用止まり穴用スパイラルタップヤマは MHSP 誕生。熱処理された部品の止まり穴加工では摩耗、刃掛けなどの切りくずトラブルにより安定加工が困難でした。そこでヤマワは中高度炭素工用止まり穴用スパイラルタップ MHSP を開発。耐摩耗性に優れた母材とコーティングを採用し長寿命化に成功。 MHSP は中高度炭素鋼のタッピングにおいて汎用品の約3倍以上の寿命を実現しました。さらに独自の溝形状により細かくカールした切りくずを生成、ネジ山を途中から山払いすることで噛み込みによるトラブルを解消しました。タップ形状も見直し適正な突き出し量を確保。ホルダと切りくずの干渉が緩和され切りくずトラブルが激減しました。MHSP はご覧のサイズをご用意いたしました。切削速度は高炭素鋼の生材なら毎分5メートルから30メートル。調出された中高度炭素鋼の硬さ35HRC までなら毎分5メートルから15メートルまで加工が可能です。 MHSP は送りが不安定な機械での加工には推奨いたしません。調出材などの止まり穴加工にヤマは MHSP をぜひ一度お試しください。長寿命に驚くこと間違いありません。一つ一つの工具の改善がものづくりを支えます。